はい。皆さん、こんにちは。まさでーす。という感じでね、またやっていきたいと思うんですけども、ね、この前からね、ちょこちょこ集めてるね、このセリエで売ってるね、大発見恐竜化石コレクションね、A と B があるんですけども、合計今のところ3つ買ったんかな。それからね、この前ね、仕事場持って行ってね、まあ、持って帰ってきてし、そしてポテトノードの前被ったやつね、とりあえず1個だけ組み立てました。こんな感じですね。これがティラノですね。ティラノザウルス。ティラノね。まあまあ大きいんですよね、これ。いいサイズね。で、これ、なんかね、比較するやつがあったら一番いいんですけどもね。まあ、大きさで言うたらね、なんかいいやつやつがあったらいいんですけども。あ、これが大体ね、ガチャのカプセルなんですけども。これでね、カプセルでこんなもんって言うたら、大体比較したらね、大体の大きさが分かってくださると思うんですけども。これね、これがティラノでしょ。それからね、これがプテラノドン。これ結構大きいですね。羽のね、だけどこれちょっとポロポロ取れやすいとこもあるんですけども、プテラノドンもね、結構大きくできまして。そして、これね、ちょっと言いにくいやつね。このベロキラ。プトロってやつですね。これが結構一番大きいって感じですね。ティラノと比べてもね、結構ね、大きいんですけども、同じぐらいのね、あれしても、大きさがね、違うでしょ。それで、ポテラノドンがね、ちょっとポロポロ、外れやすい。ちょっとね、やっぱりね、関節じゃないけども、こういうね、ちょっと緩いところがあるからね、こういうとこは、両面テープかなんかでちょっと固定した方がいいかもしれませんね。まあ、100円ですけどね。だそれなりのね、クオリティはあると思います。ていうか、まだスピノはね、まだ買ってないんですけども。ちょっとポロポロ取れやすいんですよ。まあ、答え差あるかもしれませんけどもね。まあ、今回はね、今回、この完成したやつのね、ご紹介をしたんですけども、またね、スピノも狙ってね、また帰ってきたいと思うんですけども、今回はね、何をやりますかと言いますと、はい、今週は、これは、今回はこれ、ドーンって感じでね、今週の吉岡里帆ちゃんっていうのをね、やっていきたいと思います。っていうかね、E テレで始まったね、理想的本箱第2回が終わりましたね。第2回またね、同じ時間帯の10時50分からね、30分でね、ちょっと遅い時間なんですけども、戦争に関するね、本のご紹介の3冊を、やっておられましたけども、そして今回は、次は、第3回は7月の10日、これはね、自分の見た目がね、見た目が、気になる時に読む本っていうのをね、3冊ご紹介してくださるみたいなんですけども、これもね、30分ですけども、それでね、あんまり吉岡さんもあんまり出る、画面に出る時間帯は少ないんですけどもね、結構ね、考え方がね、よくね、話してくださるからね、どういう考えで言っているとかね、どういう思いでいるとか、そういうのがね、感じ取れるのがいい番組の一つかなと思って、まあ衣装も変わりますしね、なかなかね、理想的本箱ね。じゃあ、あと6回シリーズだから、まだもうしばらく楽しめると思いますからね、まあどんどん皆さんもね、楽しんでいきましょうって感じなんですけども、そして第2本、今週の吉岡里帆ちゃん2本目はね、サマージャンボ宝くじ始まるって感じなんですけども、7月の4日やったかな、4日からもう発売されてね、いつもね、この7月の4日の発売日の一般紙、読売とか産経とかね、毎日とか朝日とかあるでしょ。ああいうスポーツ新聞じゃなくて、スポーツ新聞に載ってるのかな。だからね、日頃は僕は競馬するからスポーツ新聞は買うんですけども、一般紙はね、そんな買わないんですけども、この時だけは一般紙を買ってね、今回は、読売新聞も買いました。ドーンって感じでね。今回はね、こういう、あれでしたね、宣伝でしたね。宣伝というかね、まあ他の方もね、今だちゃんとかも今乗ってますけども、今回の吉岡さんはね、こんなブルーな感じの爽やかな感じのね、ちょっと新聞だからね、ちょっと材質紙質がちょっと悪いんですけども、
まあ、コレクションの一つとしてね、またまた集めていきたいと思うんですけども、うん、これがでもね、サマージャンボとかね、ハロウィン宝くじとかね、年末ジャンボとかバレンタインとかね、今までのやつがね、結構こういうふうにストックして置いてるんですけども、うん、こういうね、これはちょっと、これちょっと大きめでね、ラッキーって感じだったんですけども、うん。今までのバレンタインデーのやつとかね、うん、そういうのもいろいろね、置いてるんですけどもね、うん、まあね、大体同じような髪型ですね、うん、こういうのをね、またね、ストックしてね、こういうファイルにしてね、集めてるんですけども、うん、まあね、こういうのもなかなかね、いちいちチェックしていくのもね、なかなか楽しいからね、やってるんですけどもね、うん、今回は、サマージャンボですね、うん。7億円ね、7億円でも当たったらね、んー、もう好き放題、もう人生楽しめるんですけどもね、まあ、億とは言いませんけどもね、1000万でも当たったらね、嬉しいんですけどもね、って感じなんですけども、うん。まあ、そんな運がね、なかなかないんですよね、っていうね、その運つながりで考えたらね、あれ落ちました。梅田とね、京都のね、あれね、ちょっと一歩遅かったんか、抽選、あれね、もっと買えるかなと思ったんですけどね、あの試写会、あの祭壇登場 ご挨拶、約30分ぐらいのなんかね、吉岡さんとかね、監督さんとかね、あと松本まりかさんとか、来られてね、うん。舞台挨拶、うん、その映画のやつをね、応募したんですけどね、うん、ダメでした。こういうとこ、やっぱりね、簡単に買えるかなと思ったんですけどね、ちょっとね、そうはいかなかったって感じなんですけどもね、まあね、あとはね、東京方面ですからね、そこまでちょっとあれだからね、うん、まあ、今回は仕方ないかなと思ってるんですけども、うん、あとはね、生で見れる吉岡さんって言うたらね、あとは、11月やったかな、12月やったかな、うん、渡辺恵里さんのね、舞台があるんですよ。それに出られるからね、これは大阪のね、大阪城の近くの、会場でやる、舞台があるんですけども、うん、それがね、またね、仕事がね、繁忙だからね、うん、ちょっとね、難しいかもしれないけどもね、行けたらね、行きたいと思いまーすって感じなんですけども、うん。そしてね、今日の吉岡里帆ちゃん、3本目は今日の吉岡里帆ちゃんもやってきたいと思います、ドンって感じで、うん、いつものこれがやってきた。そしてサマージャンボということでね、サマーということで、海ということで、水着ってことでね、この吉岡里帆ちゃんの、写真を。お送りしたいと思います。ちょっと大きめのね、写真集だからちょっとね、安定が悪いんですけど、うん、とてもお若い時のね、吉岡さんなんですけども、うん、ちょっとあどけないですね、うん、ショートカットね、可愛いですね、それでブルーの、ビキニと、うん、となっておりまーす感じなんですけども、これなんかのこれはね、また写真集の一枚なんですけども、うん、海のね、撮る1枚って感じでね、うん、若い20代の時ですね、の吉岡さんですけども、とてもね、初々しい感じのね、素晴らしい吉岡さんなんですけどもね、これは確かショートに上がっているやつと思うんですけどもね、とてもね、可愛らしいからね、みんな見てくださってね、嬉しいなーって感じなんですけども、うん、やっぱりこういうの、この顔がいいですね、やっぱり、まあ、水着姿もいいんですけども、うん、今日はね、この吉岡さんでね、お別れしていただきたいと思いまーすって感じなんですけども、うん、今日の動画は、セリアの、この化石シリーズのコレクション、これのね、出来上がったよーっていうやつをね、まあ、スピノがまた狙っていきたいと思うんですけども、うん、それと、今週の吉岡里帆ちゃん情報でした、吉岡里帆ちゃんニュースでした、という感じね、そういうことで、マッサでした。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。それでは、またねー。バイバーイ。